試合とかで、前に甘い球が来て、それでプッシュトークして、振っちゃって、ネジかけて、で、私が今日はどこを直していきたいですかって言ったら、さっき言った前のプッシュがミスをします、そこを直してくださいみたいなこと言って、このお悩み相談室をやっていきたいと思います。あれ、お悩み相談室だったっけって感じですけど、はい、やっていきたいと思います。今日私にお悩みを相談する子をご紹介したいと思います。自己紹介できるかな。はい、お願いします。2年生の番のさけるです。はい、さけるくんです。じゃあ今日はどこを直していきましょう。試合の時に前に来た球が甘くなって、それで、プシュートとして大振りして、ネットに引っ掛けるから、それを出して打つ。いや、今でもさ、もうさ、答え分かってるね。大振りになっちゃうっていうのが今回の課題になってきそうですね。じゃあそこをミスしないように一緒に練習していきたいと思います。頑張るぞ。OKOK、 完璧。はい、じゃあとりあえず今たけるくんがどんな感じで打つのかっていうのを私がチェックしていきたいと思います。ちょっと打ってみます。はい、感じだとそんなに悪いとこなかったの。でも緊張したりするとやっぱ大きく振っちゃうのかな。やっぱりそれでミスになっちゃうんだよね。じゃあまずはちっちゃな振りになるように練習していきたいと思います。そう、先ほど多分ね、たけるくんも本人も分かったけど、振りが大きくなるからミスしちゃうので、できるだけ小さいフォームで下に打てるようにまずは練習していこうかな。よし、やってみたいと思います。じゃあ今から前にいていいよ。私がシャトルを投げるから、肘を上げたまま、そこで、そうそう、こうやって手首だけで下に打ってみて、あんまりこうやって肘を下げずに、そうすると高いところに、ね、来た時、ま、身長が低くても肘を下げるからシャトルがこうやって落ちてきちゃうからミスにつながるんです。だからポーンって上がってきた時に、肘はそのままでこれだけで、手首だけでこうやって、まずは肘を上げて下に打つ練習をしていきたいと思います。どうですか、はい、よし、いくよ。じゃあ前に来て、じゃあラケット上げといて、いくよ。 OK、 で肘をね、こうやって下げないように、こうやって手首を使って一番高いところで打ち下ろす練習をする。そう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 、いくよ。はい、 OK、 はい、はい、 OKラケット上げて、ラケット上げた状態で、そう、こうやって振り切るんじゃなくて、手首でポンって出す。ちょっと見てて、私のこと見てて。上がってきたら、今たけるくんはこうして、こうやってラケット振ってるから、上がってきたら、この手で上がってきたら、肘を下げて。強い球打たなくていいから、下に打つとさ決まるじゃん。だからこうやってラケットを振りすぎずに、手首で軽く下に、手首で軽く、こういうイメージやってみよう。いくよ。はい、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 
手首をこうやって下にやる。そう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 。そう。ほら、今下に行ったでしょ。今ぐらい軽くてもいいから。そう。グーです。はい。そう。力はいらないよ。オッケー。上から手首を下に下げる。そう。そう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 。覚えてね、覚えてね。そう。いや、今こうしたよ力いらないから、ね、手首だけね、いくよ。はいはい、そう、上から下に、そう、手首を下に、オッケー。そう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 、分かった。後ろからスマッシュ打つときには前にバーンって押すのが大事なんだけど、このネット周りのときには手首をちょっと下にね、下ろす角度をつけるっていうことを意識して、もうちょいやります。左足を前にしよう。左足を前にしよう。ナイスショー。そう、手首を下。手首を下。そう。そう、ナイスショー。今の。はい。はい。おー、ナイスショー。はい。オッケー。はい。振りが大きくなってきましたよ。はい。オッケー。そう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 。